ディレクトネックはエイジングサインの出やすい首元専用の EMS ケアです。メディリフトとかメディリフトアイも同時に使えるみたいです。すごいたっぷり保湿成分が液が染み込んでますね。結構後ろまでカバーしてくれます。よし、スイッチオン。もう最大でいきます。この前これ友達に見せたらかっこいいって言われました。黒くてかっこいい。美容家電とかこういう美容アイテムで黒って珍しいと思うんですよね。よくよく考えたら。でもメディリフトは全部黒で統一されててかっこいいですよね。なんかユニバーサルなデザインですよね。気持ちいい、癒される。やっぱりシートをつけた方がしっかり潤ってるので電気の通りもいいですね。なんか安定して全体にこう電気の刺激が行き渡ってる感じがします。やっぱりこれネックシートつけた方がいいですね。ネックシートありなしで言ったらやっぱりありの方が断然いいですね。すっごいね、肌が超滑らかになってます。つけてたとこだけもううるうるうるですね。お出かけ前とかいいかもしれないですね。首がうるうるで出かけられますよ。ちょっと私のシワがあれですけど、すごくしっとりプルプルです。ネックシートあるのとないのでは大違いですね。断然あった方が仕上がりがプルンプルンの肌です。すごい。メディリフトネック実際に使ってみて、私は例えばメディリフトが顔の下半分のケア、そしてメディリフトアイが目元ケアだとしたら、今回のメディリフトネックは全方向美人ケアっていう風に思いました。それをちょっと説明していきますね。まず今までの首元ケア、ネックケアの美容機器って言ったら、空気の圧力でこう首元を伸ばしてストレッチするようなケアとか、あとは美顔ローラー、美容ローラーのようなマッサージするようなケア、あとは美容液とかクリームをこの辺に塗り込んでシワとか乾燥ケア、そういったものは今まであったと思うんですけども、今回のメディリフトネックはそういった体の内側の筋肉のケアと首の外側の肌のケア両方できるという意味では今までいなかったものだと思います。あともう一つ今までいなかった考え方としては、首元のケアってどうしてもやっぱりこの辺の正面から見た、シワとかたるみ、そういったものをやっぱり
イメージしがちですよね。私もそうでした。でも今回実際使ってみて思ったのは、肌の張りツヤも出たんですけども、終わった後のこの辺りの強さ乳突筋のケアですから、ここの首元のラインが綺麗に出たことにやっぱり一番感動しました。で、今までネックケアってそこまで考えたことがなくって、やっぱりこう皮膚とか姿勢とかのケアは考えてても、やっぱこの辺のラインが綺麗になるようにっていうのはあんまりネックケアで考えたことがなかったので、もう正面だけじゃなくて全方位からカバーする、そういうケアになっていると思います。で、今回の強さ乳突筋のケアに関しては、以前美容ローラーを1分間使うことで小顔を目指す方法という動画を載せたんですけども、これでもご紹介したように、強さ乳突筋のケアって小顔効果がすごく高いんですね。小顔って言ったらメディリフトもそうじゃんって思うと思うんですけど、メディリフトは小顔というよりも顔の下半分の表情筋のケアなので、フェイスラインというよりもお顔のリフトアップというか、たるみとかそういうものをケアして、元気に見せる、元気な顔に見せるっていうのが、メディリフトだとしたら、メディリフトネックは強さ乳突筋のケアをすることで、このフェイスラインをくっきり見せて、そして顔をコンパクトに見せる、そういう効果があると思います。なので本当の意味でフェイスラインの小顔ケアっていう意味で言ったら、メディリフトよりも断然メディリフトネックの方が効果はあります。ですので、メディリフトネックは小顔効果、そしてフェイスライン、そしてここの首元のラインの美しさ、そして肌の美しさ、ここからここまでの、全方向からの美しさを極めたい人にはすごくおすすめの商品です。やっぱりここの、ついつい私も忘れがちですけど、メイクする時もやっぱり自分で正面しか見えないので、やっぱりこう横向いたりとか横向いてみたりとか、自分のいろんな顔の角度から自分では見れないんですけど、実は意外とここから見られること、正面よりも後ろとか横から見られる時の方が人って多いですよね。で、特に横から見た時って顔が見えないので、顔の印象よりもやっぱりこの辺の印象って強いと思うんですよ。なので、ここの自分では見えないけれども、この人から見られる印象の強い部分をすごく綺麗に美しく見せてくれるっていうのは、すごくありがたい存在だと思います。で、特にやっぱり首が長い人は綺麗に見えるってよく聞いたことがあると思うんですけど、実際やっぱり首元をすっきりさせて、顔も綺麗で首元も綺麗だったら、もう全方向カバーした、もう全方位美人になれるので、そのケアちゃんとやらなきゃなって、いい意識づけになりました。ということで、今回メディリフトネックメリットを6つにまとめてみました。1つ目、強さ乳突筋をケアすることでフェイスラインの引き締めになる小顔効果ですね。2つ目、首元のむくみが取れて首筋がくっきりとセクシーで洗練された印象になります。3つ目、首から肩周りがすっきりして、スクワークとかの疲れが癒されます。4つ目、首元が温まることで目の疲れとかも癒されます。5つ目、ネックシートマスクとかメディリフトの美容ジェル、こちらを併用することで首の乾燥による小じわが目立たなくなって、張りとかツヤとか潤いのある美しい肌になります。6つ目、ながら美容ができるということで、仕事中とかお休み前、読書中、家事など時間が有効活用できるので、忙しい人も美しくなれます。とにかく辛さがないし、むしろ気持ちいいので、首元の美容をトータルにやってくれる、これはすごく頼りになりますよね。これ個人的には今年の忘年会の目玉商品になるんじゃないかなって思いました。では最後に評価をさせていただきたいと思います。まずデザイン部門に星差し上げます。これは言わずもがな、今までにないネックケアのデザインと、やっぱりかっこいいですよね。サイボーグ感があって私は好きです。次に効果部門に星あげます。ただし
自前の美容液とか化粧水を使うよりも断然メディリフトのネックシートマスクを使った時の方が私は効果を実感できたので、合わせて使った場合という条件付きで今回は効果に星を挙げたいと思います。最後に3つ目、機能性に星を挙げます。手ぶらでできて心地もいい、そして操作性もいい、素晴らしいことだと思います。今回星3つ差し上げます。ここまで動画の視聴お疲れ様でした。他にもいろいろと最新の美容機器とか美容ガジェットをどんどん試してレビューしていきたいと思いますので、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。それでは。